教えて宅飲み。皆さんこんにちは、もしくはおはようございます、こんばんは。ビールスタンドしげとみマスターしげとみです。今日も教えて宅飲みにお付き合いください。今日は31杯目です。今日お話しするのはビールの発祥の地はどこだ、日本編をお届けします。今日の話はですね、この日本ビール検定のテキストを参照してお話をしていきたいと思っております。日本人って好きですよね、元祖とかですね、本邦とか、あの一番っていうね、日本にビール発祥の地が3箇所あるというのをね、あの一家の回でお話をしたと思いますが、それを重富流で解説をしていきます。日本の歴史の中でビールが出てくる書物があります。オランダ問答です。あのこの本が書かれたのは江戸時代、8代将軍徳川吉宗の時代です。あのテレビドラマの暴れん坊将軍の時代です。まあ、あのオランダから日本に入ってきたものを、まあ、これはどういうものですよっていうのを、まあ、あの日本語に訳してある、まあ、辞書のようなものですね。そこにビールがこう書き記されています。ことのほか悪しきものにて何の味わいもござなき候、名はヒールと申し候とあります。ことのほか悪しきものにて、悪しきものにて悪いものだって書いてありますね。で味わいがなかった、で名はヒールというそうだと、まあ、おそらくオランダから運びますから、あの赤道をね多分2回ぐらい超えてますし、まあ、時間も経ってますので多分こう気が抜けたりビールが変質していて美味しくなかった、最初のビールは美味しくなかったという名記が残念ながら日本で一番最初の書物に書いてあります。次に日本人として初めてビールを飲んだと書き記されている渡米日録があります。これを書いたのが県米の施設さんの玉虫三太夫です。まあ、おそらくビールを飲んだ人はこれまでにもたくさんいたかもしれませんが、それが書物にあの文字として残してあるのがこの玉虫三太夫さんが初めてだということです。このように書かれていました。苦味なれど口を示すに足る。オランダ問答よりはちょっと評価は高くなってますね。苦味なれど、その当時の日本のお酒というのはあのお米を使った、まあ、日本酒、まあ、それもあのどぶろくのようなこう白いね、お酒ですから、お米の甘いお酒が主流だったそうです。おそらくこの苦いという、飲み物というのはその当時日本にはあまりなかったのではないか。ですからこう苦みなれど、まず苦いというのが最初に来て、で少しまあ口の中を湿らせたり喉の渇きを癒す、そういうものは多少効果はあるよね、少しあのビールの立ち位置がちょっと良くなっているのがこの時代です。それでは歴史上日本人として初めてビールを作った、醸造したのは誰でしょう。幕末の蘭学者川本光明と言われています。光明が訳した科学新書の中でビールの醸造方法がとても詳しく書かれています。あの上面発酵、下面発酵ということが書かれていたそうです。あの川本光明はあのマッチとかあのカメラを実際に作って実験をしたという記録が残っていますので、ビールもおそらく作ったであろうと言われているのがこの日本人初のビール醸造人と言われるあの理由となります。この川本光明がビールを作ったであろう時代がこの時代です。ちょっと小さくてわからないですかね。これ日本のいつでしょう。まあ、幕末の蘭学者って書いてあります。もちろん幕末なんですけど、これあの黒い船が何艘か浮かんでいます。ペリーだ、ね、そう思われる方が多いんじゃないかと思いますけれども、ペリーが来た時は、太平の眠りを覚ます蒸気船、たった支配で夜も眠れず、あの黒船4艘だったんですね。でもこの絵を見るとたくさん浮かんでいます。おそらくこれはペリーが来た翌年、日米和親条約を結んだ横浜港の絵だと思います。
先日その場所に仕事に行ってまいりました。すると、日米和親条約締結の地という、ね、記念碑がしっかりと残っていました。ここから海はもうちょっと離れてるんですけどね、多分埋め立てとかねされてるんだろうと思います。川本公民は自ら作った醸造したビールで大試飲会を開いたと言われています。おそらく試飲会というよりは飲み会、ビアパーティーだったような気がしますが、その試飲会を開催したのが東京浅草にある宗源寺さんと言われています。これ別名カッパ寺と言われています。ここにも重富ちょっと訪れてきました。浅草の道具街で有名なカッパ橋のすぐそばにあります。で、中にはですね、こういうカッパの可愛い置物もありました。そしてお寺の中にはですね、実はカッパの手のミイラが置いてあります。これ外からねこう覗くと見えますので、もし浅草の方に行かれる際には宗源寺さん少しお参りに行かれてみてはいかがでしょうか。ここを訪れたのが実は朝の6時半頃だったんですけれども、ちょうど住職さんがお掃除をしてらっしゃったのでちょっと聞いてみました。昔川本公民さんがここで試飲会を開いたということを伺ったんですが、何かご存知でしょうかとお伺いしたところ、住職さん、そのように聞いたことがありますと、それを証明する資料というのは残念ながら残っていないんですけれども、そのような試飲会を開いたということは聞いたことがありますというお返事でした。川本公民がなぜこの幕末の時代にビールを作って試飲会を開いたか。その当時の日本は鎖国から開国へと向かい、外国の人々がたくさん押し寄せてきて、とてもわからない文化の人たち、異国の人たち、また武器なども全く見たことがない、とても怖い、恐ろしい、とても地震暗鬼に陥っていた、そんな日本人の人々の様子がうかがえる、そういう時代だったと思います。川本公民はこんな思いでビールを作ったのではないでしょうか。ビールなど簡単に作れる、黒船などに動揺するな、見てみろ俺は異国のビールというのをいとも簡単に作ってしまった、今日本は鎖国をしていて文化や技術がないので黒船や鉄砲や大砲は作れないけれども、日本人の勤勉さ、真面目さをもってすれば黒船だって鉄砲だって大砲だってすぐできてしまう、大丈夫だと言って人々を安心させるためにビールを作ったのではないでしょうか。それではお待たせいたしました。日本ビール発祥の地はどこだのお話です。あくまでも重富説だと思って聞いてください。まず横浜からお話します。横浜では1869年明治2年にローゼンフェルトがビールを作りました。そして翌年明治3年にコープランドがビールを作っています。これが横浜です。そして次に大阪です。1872年明治5年に渋谷庄三郎がフルストさんという醸造家を使ってビールを作っています。そして札幌です。1876年明治9年、開拓士、北海道開拓士が中川清兵衛という日本人の醸造家を使ってビールを作っています。これが日本のビールのこと始めの3箇所です。こう年代だけを見ていくと、明治2年の横浜、明治5年の大阪、そして明治9年の札幌という順番になりますが、多くの方は横浜が発祥の地という、全国的にも多分横浜が発祥の地というふうに言われていると思いますが、重富説をお話したいと思います。よくご覧ください。横浜はローゼンフェルトさんやコープランドさん、外国の方がビールを作ってらっしゃいます。これもちろん外国の会社ですね。ということは外国人が外国人の醸造家を使ってビールを作っていることになります。大阪はどうでしょう。渋谷庄三郎さん、これ日本人経営の初のビール会社と言われています。経営者は日本人です。でビールを作ったのはアメリカ人のフルストさんです。ということは日本人と外国人の共同作業でビールができています。では北海道札幌はどうでしょう。開拓士です。
開拓使はこれ日本政府、明治政府ですね、明治政府が、ドイツで修行してきた日本人の中川清兵衛という醸造家を使ってビールを作っております。日本人と日本人の組み合わせになります。お分かりですか？ビールを作った年代でいくと横浜、大阪、札幌になりますけれども、ビールを作った会社とブルワーさん、醸造家さんの組み合わせでいくと、外国人、外国人、日本人、外国人、日本人、日本人という全て違うパターンでビールができています。ということは全て考え方によっては日本初のビールだということが言えるのではないでしょうか。かなり難しい重富説ではありますが、みんな最初でみんないい、重富豊でお送りいたしました。今日はここまでです。教えて宅飲み、うまいビールは笑顔を生み出します。今日もうまいビールで乾杯しましょう。ではまた次回をお楽しみに。